ありがとうございます。今日カレーとかも召し上がりたい。やっぱりね、目の前で恥ずかしいものですね、そういえば。あ、そうなの？緊張してるの？いや、ちょっと、あ、あの、そうか、なんか、渡辺さんが、あの、私たちもね、はい、ジャズな感じでおしゃれしてくれたら、うんうんうん、おしゃれしてきてねって言っただけなのに、うん、キリンさんがおしゃれ対決してくれたって、メールが来たんですよ。だから、熊田さんはドレス系、よろしくお願いします。キリンさんがおしゃれ対決したそうです。すごい、もう顔面蒼白です。私のね、赤いウィッグのやつを、はい、あの見てるから、あ、はいはい、じゃあ男装で来ようって今日ね、男装風で来たの。本当は、なるほどなるほど、なんかもう女装しても、女装っていうか女装でも、いや女性ですから男装を初めてしてみようと思ってきたんですけど、それも可愛かったけどね、うんうんうん、なんか全考えたら全バンド全部のとこなんですよ。そうそうそう、ね、華やかさにかけてるからね、こんなにシックでいらっしゃると思う。こんなのもできるのよ、着替えるのかと思ったんです。朝会った時まあ、渡辺さんが持ったってことで、相当怒られました。本当ごめんなさい。そういうふうに伝わるんだね。そうですね、はいはい、頭に花咲いてますからね。そしたら邪魔っていう、まさかの見たくてイヤリング取ったんです。そうそう、イヤリング取りました。本番中に行った。さあ、じゃあ前半はあのもう一曲、そうですね、はい、いただきますので、はい、次は何なんですか。スワンダフルって、これもスタンダードに、はい、とても素敵、最高素敵というタイトルですね、はい。
あ、そういう感じ多いですよね。なんかどっかで聞いたことあるけど、全部そうよね。多いと思います。でも知っててもらえてよかった。可愛い、楽しい。だ、ね、第1部もったいないけど、はい、お芝居。はい、第2部では一応2曲を用意していただいておりますので、はい、また登場してください。はい、お願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。そっちで呼ぶ？ちょっと待っててね。環境大丈夫？花粉すいません。大丈夫です。大丈夫。花粉、そっちで。いい。OK。あの、いいよ。こっち大丈夫。いいね。ああ、そうか。自分のブレスを自分で飲んで。よいしょ。うん。クリスタルのサポートチーム、ワインのことならピーロートジャパン、日本映画先頭を行く松竹映画宣伝部、子犬の保育園、ドッグイベント、犬の専門家、ドッグライフスペシャリスト育成スクールを運営する551ズ、各種スクールやお稽古教室の生徒募集を全面サポート、集客のプロフェッショナルオフィス MIC。 クリスタルの夜はまだまだキラキラ続きます。皆様の応援があって輝くことができるクリスタルです。よろしくお願いします。ここで、すみません、よろしくお願いします。よろしくお願いします。あ、なんかここに、あの、ここに、はい、はい、そうそう、ありがとうございます。あ、そこにいた。インタビューどうしたでしたっけ。本当だ、大丈夫。あ、あれ、ゆこさん、すみません、撮りますよ。よしです。あの、ただの、